歩いてもいいし、どこに行っても問題ない。ああ、我が子よ、あなたの罪は許されました。起きて、床を担ぎ、家に帰りなさい。マルコ2節5節と11節。シャローム、主イエス・キリストの愛する友よ。私は次の記事に恵まれました。ある女性ソーシャルワーカーがスラム街に住んでいた少年について同僚に話した。数ヶ月前に車に轢かれて以来彼の体はほぼ変形しており、十分な治療も受けていなかった。彼女の仕事ではなかったにもかかわらず、女性は子供を整形外科医に連れて行くよう呼び出され、整形外科医は両足の手術を行った。2年後、子供は杖を使わずに女性ソーシャルワーカーのオフィスに入ることができるようになった。彼は完全に回復しました。二人は抱き合った。もし私がこの人生で他に何も達成できなかったとしたら少なくともあの一人の子供に関しては、私は大きな変化をもたらしただろう。とソーシャルワーカーは自分に言いました。記事で証言を続ける前に、私はインターネットソリューション、インソルのクリスチャンス・ハルト氏を招待し、時代の美しい家族、ケシア、バハテラカ氏への賛美に同行して次の賞賛を伝えてもらいます。パングリプランウォンテン、リンググスティージェズス、ウォンテンパンリプランエンダ、グスティーパレーンアイム、そして悲しいことに、ウォンテンパングリプランエンダ。女性は立ち止まり、深呼吸してから同僚にこう言いました。この事件は数年前に起こりました。その子は今どこにいると思いますか？彼の友人の中には彼も彼女のように教師、技師、ソーシャルワーカーになっていたかもしれないと示唆する人もいた。とても悲しいことに女性は、いいえ、彼は人間が犯し得る最も残酷な犯罪の一つを犯したため、現在刑務所にいますと答えました。私は彼に再び歩くように教えましたが、どこを歩くべきかを誰も教えませんでした。したがって、これは私たちにとって良い知らせであり、私たちが人々にイエス・キリストだけを指し示さなければならないこと以外に、他に知らせはありません。イエスを通して、壊れた体、夢、家、心を持っている人たちは、イエスのうちにだけ、イエスのうちにだけ、満ち足りた命を得ることができるでしょう。アーメン。今日のインスピレーション。人々は多くの間違った道を歩むことができますが、正しい道は一つだけあり、それはイエスの道です。